こんにちは、ホタルです。今回の動画はですね、やっと屋敷レベルが13に届きましたので、選抜登用屋敷レベル13をやっていこうかと思います。ピックアップの武将はですね、片倉小十郎と、前の刑事コラボの解説だったかな。まあそこら辺の動画で、まあ、ちらっとご紹介はしたんですけど、屋敷レベルガチャから、片倉キターが初登場します。ので、まあ、その、片倉北、天部850ですね。それと、鬼庭くんが、天部800の SSR のやつですね。が、ピックアップされております。で、ですね、北が結構いい性能してますんで、そちらも欲しい感じなので、まあ、こちらをとりあえず、まずは50連していこうかと思ってます。で、10連ごとに SSR 確定があって、50回ごとに天部900確定がございます。で、提供割合の方を見ていきましょう。はい、こちら通常枠ですね。SSR 自体は 7% になってまして、天部900の方はこんな感じになってますね。小十郎が 0.19% で、その他が 0.019% となってます。まあ10倍ですね。小十郎は出やすくはなってますが、まあそれでも 0.2% 弱なんで、まあ、滅多には出ない感じですね。はい。で、天部850のところなんですけど、通常枠の天部850は、通常、他の武将が 0.075% になってます。で、北だけがその10倍ですね。0.75% 出るようになってます。で、鬼庭くんがですね、1.55% ほどですね。出るようになってます。で、他の、SSR 武将は 0.155 ぐらいですね。なので、まあ、10倍ですね。まあ、通常枠は各、天部、他のに比べて10倍出やすくなってる感じですね。この3部将が。はい、SSR 確定枠です。小十郎がですね、4.76%。その他天部900が0.476% なんで、こちらも同じですね。10倍って感じですね。で、北の方も通常枠が 1.25% で、北が 12.5% なので、出やすくはなってます。で、最後、天部800ですね。鬼庭が 19.3% で、その他が 1.93% になってますので、こちらも10倍って感じですね。はい。で、最後、天部900確定枠50連ごとですね。が、片倉小十郎が 47.6% になってます。前は 50% 超えてたりとかもしたんですけど、まあ、数が多いっていうのの影響かな。で、47% ちょっとになってますね。で、他が 4.76% になってて、まあ、天部900確定枠では、確定枠ではっていうか、他のところもですけど、シーズン5の武将だからといって、出やすくなったりとかは しないで、他の天部900と同じ 4.76% となってます。はい。で、先にですね、ちょっと、北について、軽く説明したいので、で、編成の例みたいな感じで、それも見せたいので、ちょっと軸歪めて動画差し込みます。北を手に入れてるであろうという感じで、先にそちらの方で北の性能とかを紹介して、まあ、小十郎もですね、もうなんかゴールデンラインみたいなのがあるんで、私の中で。まあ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 、皆さんも、そう考えてる方多いんじゃないかなとか思いますけど、まあそちらの編成を、見せつつ、北の性能とかをご紹介して、で、ガチャの方に移っていこうかと思ってます。はい、片倉北の性能の方を見ていきましょうか。天部850の SSR 武将になってます。戦力の方が4427なので、まあ高くないですね。で、各値を見ていくと、まあ700いってるものがなく、まあ統率は割と高めですね。その、他の割には。で、知略も他の割には高めですけど、まあ850年も別に高いわけではないですね。まあ低い方に入るかな。っていう感じで、まあ、適正の、平価適正の方が、足軽 C、騎馬 C、弓 A、鉄砲 S ですね。鉄砲 S は非常に助かります。で、先方の方ですね、が黒釣り金、ね、で、自身一部隊の激震発生率を 25% 上昇させて、出てますね。まあ、ここで、この 25% っていうのを、まあまあまあ、単体としてはいい感じなんですけど、まあ、サムネの部隊として使うとしたら、
まあ、割と無駄になっちゃうかなっていうのはありますけどね。まあ、サムネが激震発生率 50% アップで、で、これ系の、状態変化系は、被るんですけど、効果の高い方しか、効果は発揮されなくて、重複で、効果が増えるっていうことはないんですよね。で、まあ、二つとか重なったときは、どちらか一方の高い方の効果だけ発揮しといて、で、高い方の効果が切れた後に、低い方の効果の時間が残ってれば、低い方はその後から、効果発揮していくっていう形なんですけど、まあ、こっちも10秒なんでね。なので、まあ、正宗の下の下で使うとしたら、まあ、無駄にはなっちゃうことになります。で、あとは対戦味方に見るみたいですね。で、あとこれなんですけど、敵3部隊に地略 200% 攻撃っていうのが、結構いいっすね。3部隊に200なんで、まあ、ここで見たら 3×300 とかもう結構いるんですけど、まあ、正宗の部隊で小十郎の下で使うときに、しかも小十郎と北との縁石が繋がるので、連鎖率が高いので、北まで連鎖しやすい、比較的。っていうので、まあ、激震の、まあ、舞台、正宗の舞台で使いますんで、3×200 も寄り気であるっていうのはすごい助かります。で、発動間隔は35秒長めですね。で、範囲中の基礎連鎖20の NSA10、普通ですね。正宗が早いな。正宗の方が効果先です。はい。で、技能ですね。が、武略。いいですね。鉄砲 S の武略持ちは偉い。で、技能3が絢爛で、部隊内の女性の人数 ×2 の、攻撃武勇知略上昇なので、これもいいですね。知略も上がる、攻撃も上がる。いいですね。で、まあ、もし、小十郎と正宗以外を女性で埋めたとしても、10% ずつ上がりますんで、で、レベルは1で固有戦法になってますので、今のところ、固有技能か。こういう技能になってますんで、まあ、レベルが上がったりとかは今でもしないんですけど、まあ、そういう感じの使い方もできます。で、縁石の方ですね、伊達最上家ですね。まあ、ここで小十郎とか、正宗とか、まあ、最上の、とかと、まあ、いい感じで合いますね。まあ、ここら辺のですね。で、まあ、あとは姫も持ってるのか。姫で鉄砲で使うんだったら銀千代とかといい感じですね。強要持ってるのも偉いですね。はい。で、軍師。軍師。A なんですよね、軍師。いやー、いいの持ってますね。まあ、ここら辺の、両兵ともいい感じですよね。で、漁場も持ってますね。ここも銀中いるんで。はい。なかなかいい感じの絵にし持ってるんじゃないでしょうか。で、秘伝の方は三原子の、三種資源調達種ってことで、木材、石器材、鉄鋼の量をプラス 12% ですね、最大ですね。まあ、これは、まあまあ、おまけみたいな感じでいいんじゃないでしょうか。っていうわけで、鉄砲の部隊、正宗の部隊で使うとしたら、かなりいい感じの性能になってます。はい、それで編成の例的なものなんですけど、このラインがすごく強いと思ってます。ですね。まあ、正宗と小十郎が縁石が3つ繋がってて、まあ、A、B、C で繋がってっていうので、まあ、合計が24ですよね。で、まあ、縁石強化入ってたら、これプラス6されるので、プラス30か。なんで 46% までいきますね。で、まあ、あとは注石関係とかがあれば、さらに 3% までは上がる感じですね。で、まあ、今回伝えたかったのは、ここなんですよね。この、小十郎と北のラインが、やばくて。まあ、こっちも A、B、C が入ってて、で、まあ、縁石強化が入ればさらに 6% プラスされます。まあ、つまり、50% までいきますっていう話で、で、まあ、中石とかが入ればさらに増えます。53% かな。っていうところまで行くんですよね。まあ、ここのつながりがマジで強いので、で、ここのつながりももちろん強いので、まあ、3-3でつながってるって、まあ、ないっすからね。
で、政宗が激震発生率を50%上昇、激震力50%上昇させて、鉄砲の先鋒でダメージ稼いでいくような戦法の、性能してますんで、それだと、ここの連鎖率が高ければ高いほどいいので、これはすごいですよねっていう話ですね。で、小十郎の方も 3×250 ありますし、いろいろありますしね、ここも。ここら辺も、なんか前の動画でも軽く紹介しましたけど、強いしっていうのもあって、で、北の方も、大前供養と 3×200 ですからね。で、ご覧の通り、この先鋒の順番ですね。まず、政宗が一番で、で、小十郎、北の順番なんですよね。なんで、もう政宗の激震がまず入るんですよ。激震発生率、激震力アップがまず入って、で、効用も入って、通常類化も入って、で、その後に 3×250 の攻撃が入るんですよね。政宗。なので、激震発生率上がった状態でなるはずです。ここがですね、なかなか、ちゃんと検証しないとっていうところはあるんですけど、少なくとも、小十郎と北の、先鋒の時には激震は発生してると。いう形になると思います。ここの、政宗のここと、ここがどっちが先っていうのの判定まではちょっと怪しいところがあるかもしれないですけど、ここは、でもおそらく、ちゃんと戦闘ログとか見たら上から順に入っていってるんで、入るとは思いますけど。なんで、ここも激震発生率アップ状態、威力アップ状態、激震発生率アップ状態、威力アップ状態で入っていくので、なんかすごいダメージが 出るんじゃないかなと期待しております。見ての通りまだゲットしたばっかなんで、レベルも低いですし、っていうのもあるんで、後ほど別の動画で、これがどれぐらい強かったか、弱かったかとかいう話の動画は撮れたらなとは思ってます。はい。では、時を戻します。はい。というわけで、時空戻りまして、ガチャしていきましょうか。小十郎私、未勝利なんで、そちらがどうしても欲しいですね。で、政宗の方は、無凸ですけど持ってますんで、政宗の方は重ねたいですね。で、小十郎の方も重ねたいんですけど、無理はできないかなと思うんで、政宗の方に注力したいっていうのもありますから、小十郎では無理はせずにって感じですけど、でも母体は絶対いるのでっていう気持ちで引いていこうかと思ってます。はい、まずは、無料1回分ですね。え、マジ？こうなってると、鬼庭か北が出やすいよね。鬼庭か？はい。いいですね。いいんじゃないでしょうか。次が9回で SSR 確定なので9回回して、その後10連ずついこうかと思います。SSR は確定だからね。確定枠が来たっていいね。通常枠も10倍だから、通常枠でも、よし。幼き政宗様を教え、導いたものです。いいっすね。来た。母体ゲットしました。12. 点何パーセントですもんね。SSR が。SSR が出るって分かった上でだったらそんぐらいになるので。って感じですね。はい。20連目行きましょう。毎回金札にはなるんだけど、筆のオーラがあるかどうかで小十郎が出るかどうか的な話になってくる。鬼庭か。もう約20%ぐらい鬼庭っすからね、確定は。しかもこれ、このシルエット。毎回 おお。女性シルエットだった場合の北の確率ってどんぐらいだろう？半分以上ありそうだ。幼き政宗様を教え。いいね。任せて。あとは小十郎が出てくれればなんだけどな。参ります。北も、できれば4凸欲しいけど、そこまでは、
ちょっと贅沢かもなぁと思ってるんで。はい。また女性シルエットだな、勝手枠。いや いいね いいけど、あと、小十郎が出てくんないとダメだよ。はい、次、天部900確定いきます。おお、昇格パターン？天部900は、今回は、女性枠がいないんで、まあ、銀千代ぐらいしかいないのかな、元から。よし！伊達の懐刀、地の小十郎にござる。いいっすねー よっしゃー。あ、割と文句ねえな、今回。まあ、できれば、もう2凸とかしたいですけどね。2凸までは、有効度1000でいけるんで。まあ、とはいえ、政宗の方が重要なんで、まあ、小次郎も重要なんですけどね。なんで、まあ、ちょっと、一旦ここまでにしときましょうか。で、まあ、おまけなんですけど、名将登用の方が、天部900確定までいけますんで、そっち引きましょうか。で、名将登用の方は、前にざっと、解説もしましたけど、まあ、天部900確定枠ですね。確定枠は、こんな感じで、シーズン5の天部900の武将が出やすくなってますんで、13.3%確ですね。で、全部合わせたら65%ぐらいいきますんで。まあ、SSR 確定枠とか通常枠は、他の天部900と同じぐらいの確率、同じぐらいっていうか同じ確率なんで、あれなんですけど、天部900確定枠だけ、シーズン5からこういう風になりましたんで、まあ、これでシーズン5の天部900が出ればなーって感じですね。はい、おまけいきましょう。まず、波数の8回ですね。中連ごとにこっちも SSR は確定なんで。お、2枚。いいね。そうか。さあ、誰だ？はい。こんな天気が確定いきますか。まあ、政宗、小十郎。あと、津軽か。そこら辺が出てほしいですけどね。まあ、どっちにしろ、シーズン5武将が出てくれれば、天部900確定枠は、特に問題はないかな。もうみんな優秀なんでね、シーズン5天部900枠は。さあ、誰だ？天下おお流手なずけてみろ。しゃー。しゃー。波数もおまけでいくか。はい、というわけで、北の方が2凸まで行きましたね。また一3つ体出たっ新てたこなとか。戦術を収めました。おー、いいっすね。で、小十郎の方は、まあ、無凸で母体ゲットって感じですね。まあ、シーズン5始まったばっかで、名将登用とか、イベントで札とかいっぱいもらえるから、それで、まあ13%ぐらい、毎回天部900確定のところでは、抽選されますので、まあそっちで星重ねていくのを狙っていこうかなって感じですね。まあただ、北が、このガチャでしか基本出ないよね。なので、まあ、二凸だから、あと三体引けば、あれか。星4か。で、政宗が、一凸になりましたね。いざ、昇り竜のごとく。うん、まあ、こっちが
こっちが嬉しかったかな。名所投与で手に入れてましたからね。戻ってきました。もうちょっと引いてみます。まあ、北がこれから多分しばらくは手に入らないっていうのと、まあ、小十郎がもう一、二突欲しいっていう欲目があるっていうのと、まあ、10連ごとに小十郎も 4.76% 出ますんで、で、まあ、天部900確定枠のところでは、まあ、約 50% なんで、まあ、あと1、2体欲しいなっていうのがあるんですけど、まあ、50% なら次は外れるかもね、みたいなのはありますけどね。まあ、まあまあ。北がとりあえずあと3体くればむちゃくちゃ嬉しい。まあ、そんなうまくいかないと思うけどね。で、小十郎が1、2体欲しいですね。まあ、10連ずついけますか。8枠目が確定枠です。任せて。参ります。まあ、自分の中では、この、あ、鬼役だな、これ。札も筆も、最低ランクっていうのは、導いたものです。あ、そっか、8枠目が確定だから、そこで北が来たのか。はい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 。あ、これいいっすねこれいいっすね。また8枠目なんで。任せて。光れ。光らんの。えいよっ。ここ。あお前かい。はい。剣はこれで終わりか。参ります。えい。よしよし。まず分換じゃないっていうのが大事。ああ。はい、あと18回ですね。優勝でいきます。任せて。いやー、確定枠、てか、900確定枠以外で出ねえな。あー、来たか。来たの可能性が非常に高いと思いますが。やりん。おう。オーバーしますけど、ちょっと、10連で引きますか。8枠目が、小十郎じゃないと、きつい。あー、女性シルエットなしか。47.6%。あれこれ、負けた？来た、一体しか出てないか。また一つ、新たな戦術を収めました。いや、あと二体か、きつい。でもさぁ、伊達もがみ家電とかつけたいよね。攻撃防御起動。正直やっちまってる感が強いですけど、ちょっと行きます。いや、まあ、ちょっとマジでやっちまってんなぁ。任せて。これで小十郎出なかったら、やべえぞ。なんなら二人出てほしい、この道中で。あー。ちげえ、お前か。おい。任せて。参ります。
なんだ、通常枠で出てるぞ。おお。おお。任せて。参ります。えい。庭いっぱい出んね。よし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 。ちょっと待って、来た、これ、あと一体引かなきゃいけないのか。任せて。参ります。えい。なんでこんな勝頼くん出んの。わあ、手向き100確定っすね、次。任せて。参ります。小十郎がここで出てくれるよな。よし。ちょっと、あと、来ただけ沼ってんなー。任せて。参ります。えい。よっ。おお、なんか想定と違うところで女性武将マークが出てます。シルエットが出てますけど。はい、はい、ということで、北が、星4になりましたし。また一つ、新たな戦術を収めました。で、小十郎も、1とつなんで。新たな戦術を思いつきました。はい、ここまでにしときますね。ちょっと深追いしたなぁ。深追いした感がすごいですけど。まあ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 。ちょっと北はしばらくおそらく出てこなくて。で、正宗小十郎北のラインがすごく強いと思いますんで。で、正宗は結構重ねる気でもあるので、結構つっても星4とかでだけどね、目標。まあちょっと深追いしちゃいましたけど、まあこんな感じみたいです。北はまあ割と、出てきやすい感じはありますけど、まあ、それでもやっぱり人によって波結構あると思いますね。12.何%とかですから、確定枠でね。で、まあ、小十郎の方は、まあ、50% 届かないぐらいですけど、天部900確定枠で。で、私の場合はそこの枠でしか出てなくて、3分の2でしたね。まあ、でも、天部900確定枠じゃなくても、SSR 確定枠とかでも 4.7% とか、出ますので、まあ、人によってはそこでも吹ける。で、重ねるっていう感じだ、ですから、まあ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 、狙っていくのもいいんじゃないでしょうかと思います。とはいえですね、シーズン5の天部900武将みんな強いんで、もう名称投与の方で、まあ、地道にと言いますか、狙っていくとかいうのも全然悪くはないかと思います。はい。本日の動画は以上になります。まあまあ、いつものごとく深追いしちゃったけど、まあ皆さんのガチャの参考になれば嬉しいです。それでは。